おはようございます。今日は1月6日ですね。1月6日です。気温が 7.1 度、湿度 65% ですね。室温が21度、湿度が何パーセント、 23% ですかね。はい。まあすごい寒いわけじゃないですね。 7.1 度、すごい寒いわけじゃないですね。朝から、神社の、掃除に、出て、トンボ帰りで、こっちへ来て、朝のコーヒーを立てるという状態ですね。はい。そして今日は天使の休息ですね。昨日が、ブレンド、新年1回目が A ブレンド、ホットな小休止だったんで、今日は 2回目というか2日目なんで、天使の休息、B にしました。コロンビアベースのブレンドとなっております。そして、今日の、格言ですね。トラブルシリーズというわけではないですが、トラブル、トラブルの対処法は、それを受け入れてからがスタートである。トラブルの対処法はそれを受け入れてからがスタートである。トラブルって、まあ、あんまり楽しいわけではないんですが、どうしても、トラブルがあった時っていうのは、こうだからこんなことないがって畜生みたいな、どうしても 不平不満が出ちゃうんですよね、トラブルっていうのは。あの時にこういうことがなきゃみたいな、どうしても不平不満が出てしまう。だけど現実にトラブルが起きる中、もっと言うと起きている状態では、もう現実が起きてるわけだから、その時にこういう風にしとけばよかったとか、ああいう風にしとけばこんなことは起きなかったのにって言ってもしょうがないわけですよね。現実に今起きてるわけだから、だったら起きていることを受け入れてからがスタートですよね。だからその部分ですよね。どうしても人はなんか嫌なこと、トラブルが起きた時っていうのは、どうしても、まず最初にはなんでこんなことになるんだみたいな、本来こんなはずじゃなかったとか、例えば、まあ、交通事故でも何でもそうですよね。本来こんなとこで飛び出してくるなんてとか、まあ、みんな、思うことはみんな同じですよね。今まで起きてこなかったのに、たまたま今回起きてしまったっていうことで、悔やんだり後悔したりするわけですけど、当然それは悔やんだり後悔は当たり前のことなんでしょうけど、トラブルっていうのはそういうもんだと思うんですけど、悔やんでてもしょうがないし、後悔してても、しょうがないわけで、そこからなんとか対処していかなきゃいかんわけですよね。で、僕らはコーヒー屋、まあ、僕は、まあ、当然コーヒー屋なんですけど、機械とかなんかも、当然焙煎機であったりとか、まあ、いろいろな機械、修理とかなんかもするわけですけど、本来で言えば壊れて欲しくないわけですよ、機械というのは。だけど現実には壊れるわけですよね。壊れた時に、大体忙しい時に壊れ、こんな時に壊れやがってとか、なんかどうしても思ってしまうわけですよ。だけど思っておっても仕方ないわけですよね。なんでかっていうと、誰も直してくれない、それをなんとかするのは自分でなんとかするしかないわけですから、当たり前にそれを、直して、まあ、コーヒー屋として営業できる状態に自分でなんとかしていかなければならないわけだから、まずトラブルがあった場合は、もうトラブルを受け入れるしか方法がないわけですよね。八つ当たりしようが何しようが、結果何も変わらんわけですから、
には八つ当たりぐらいはしたいし、愚痴りたいですよね。まあ、人間ある程度、まあ、八つ当たりもしてもしょうがないなと思うし、愚痴ってもしょうがないなと僕は思いますけど、まあまあ、とりあえず僕的には、ね、自分の中でそれは、消化しないかんなと思いますけど、まあ、とりあえず、まずは、愚痴る気持ちもわかるけども、その後結局、何とかするのは自分で何とかするしかないので、まずはそれを、まあ、トラブルがあった時にはそれを受け入れて、それから何とかしようというふうに考えるというのが、まあ、大事なんじゃないかなと。だから結構まあ、今なんかでだといろいろな部分で時間がないっていうのは現実ですよね。例えば今日なんかでも朝から神社の掃除に行ったわけですけども、当然神社の掃除っていうのは朝が早いわけですよ。でそこから、神社の掃除を終えてどんぼ狩りでこっちに来て、今朝コーヒーを立ててるわけなんですよね。うん、だから それでもって前の日はどちらかというと遅かったわけですよ。だからまあ当然ながら睡眠不足は睡眠不足ですよね。まあそれはしゃあないですよね。まあ、前の日に、機械がトラブってその状態でなんとか焙煎してみたいなことをやってたわけですから、それは時間もなくなりますし、でもってその次の日がもうあれですからね、朝早くに神社に行って掃除しないかん、まあそういう役、受けてる以上は、まあ、そのぐらいはしないかんので、まあ、結構、そんな感じで、朝からちょっと大変は大変でしたけどね。うん、だから本来や、まあ、なんでこんな次の日に、ですかね、神社の掃除になるんだろうとかいう気持ちはありましたけど、まあ、これは、当然僕の側の問題ではなくて、やっぱ、神社の方の、一応、スケジュールに合わせたものなんで、これは仕方ないですよね。その状態で、まあ、こうやってどうしても、なんつうんですかね、まあ不平不満もまああるんですけど、ですけどっていうか、まあ現実にはありますけど、ただそれでも、その状態でなんとかしにはいかんわけですよ。結果、その状態でなんとかして、対処して、やっていかないかんわけですから、まあ、そんな中で、今日ちょうど、昨日、業務用の焙煎機を、動かしていて、その後これで、今日は、ね、ディスカバリーの方を、昨日の夜、に、切り替えて、今日はディスカバリーを焙煎する予定なんですけど、本来で言えば、まあ、僕的にはこう焙煎なんかは大量に、例えば10回とか20回連続でバーッと焙煎して、ある程度の在庫を作って、のんびりとみたいなこうのがまあ理想なんですけど、現実にはそういうふうにはやれない事情というか、こう他の、仕事、他の作業も、まあ、こなさなきゃいかんので、どうしても途中中で、切り替えたりとか、なんだかんだで、まあ、まあいい感じで、まあ、忙しいわけですよね。それは自分の思い通りに、まあ、世の中進んできゃ、まあ、こんな楽なことはないんでしょうけど、大体思い通りには大体進んでいかんのが、まあ、世の中ですからね。でもってその段取りの中で、トラブルが、まあ、全くないという前提で大体が、
予定が組まれるんですけど、ただそこの中では例えばお客さんとかなんかの相談事があったり、もっと言うと配達とかなんかが入ってきたり、ネットの注文で荷物を作ったり、まあいろいろな、まあイレギュラーな仕事も入ってくるので、その状態でもなんとか対処していくっていうのが、まああれですよね、仕事なんですよね。まあ結局一番トラブルが全くない状態っていうのは、多分なんつうんですかね、まあおかしな言い方ですけど、昔暇だった頃の仕事っていうのはトラブルはなかったですよね。なんでかっていうと、まあお客さんも少なかったわけだし、まあ豆も動く量がまあたかが知れてたんで、その分だけ結局、仕事には余裕がありましたよね。だけど仕事に余裕があってっていう状態っていうのは、逆に言うと、その状態で何とかするって言って大したことやってないわけですよ。だけど今ってやっぱりある程度忙しいっていう状態だと、その状態で何とかするっていう、その何とかするっていう部分が、だんだんとレベルが高くなってくるから、これはこれで、いいと思うかなという気はしますけどね。その日の、まあお客さんが来た時に出すコーヒーとなってるわけですけど、昔はここまで、まあ、忙しくないわけですよ、なかったわけですよね。で忙しくない とやっぱどうなるかっていうと、お客さんが来た時にコーヒーを立ててあげたりだとか、例えば5杯ぐらいでコーヒー立てたやつの残りを温めて出していたりとか、まあそういう時代もあったんですね。でそういう時代の方が、まあある意味お客さんに対しては親切だと思うんですね。こんなポットに入れたコーヒーを出すっていうのは、まあ結局はなるだけ時間を使いたくないからこういうやり方しちゃってるわけで、本来で言えばその時その時に、まあサービスで出すんだからそこまで、する必要はないという気はしないでもないですけど、このサービスで出すコーヒーに、例えば入れたてを出すなんて必要はないだろうって思っともなんですけど、ただ、まだ、始めて間がない三十何年前だと、どうしてもお客さんがまだ少ないんで、一生懸命お客さんを大事にしたいっていうのもあったんで、入れ方を 毎回一生懸命説明しながらこう立ててたんですよね。そういうことをやってた時代っていうのは、本当に一人一人に対して時間は使ってましたね。それに対して今はどちらかというと、まあ、手抜きっちゃ手抜きのような気がしますが、こうやってポットで大量に出して、それをお客さんに提供すると、まあ、その代わりといっちゃなんですけど、今玉木の焙煎の方で、すごい時間を使ってるんですね。テスト焙煎とかなんかを徹底してやって、少しでも、いいものを作るっていうことで、特に代表が一生懸命やってるわけですよ。でその一生懸命さって、ある意味30年前の、僕がやってた朝コーヒーを立てるんじゃなくて、お客さんが来た時にコーヒーを一生懸命立てて説明してと、同じようなことだと思うんですよね。ただ、代表のやってることはどちらかというと品質のために一生懸命やってたし、
僕が30年前、35年前にやってた時はどちらかというとお客さんを、なんつうんですかね、作るために一生懸命やってた。その一生懸命さで言うと、30年前の僕の一生懸命さと、代表の今やってる、もっといいコーヒーを作るための、焙煎の、努力というのと、まあ同じなのかなと。最終的には、いいものを、作る、お客さんに、提供するという意味では同じなのかなと。まあそのために時間を作るために、今うちの場合は、ポットに入れて、手抜きのコーヒーを出すというふうになってしまっておりますが、まあ、そんな感じですかね。とりあえず、今日はトラブルなく、仕事が順調に進むことを期待しておりますが、今日はここまでにしましょう。ちなみに今玉木の方はですね、コーヒー売るもんがないという状態になっておりますが、もう本格的に、テスト焙煎が入ってますので、だんだんと、商品が出来上がってくるので、こうご期待をって感じですね。まあ本格的な、ディスカバリーのテストができるようになったわけですから、まあ品質的には、相当向上すると思います。という感じで、今日はここまでにします。